チャオ、コンチャスクです。ロボットしかいない街、何もない、続きやっていきます。結構間が空いちゃったんで、これ見てくれてる人は連続で見てくれてれば嬉しいんだけど、俺自身はだいぶ忘れちゃってるんだよね。どんな話だったかな。とりあえず、主人公のロボット少年が、あ、次ガールだって。ステージ22、ガール。女の子だね。あ？これ顔どうなってんだ？電球？電球にリボンがついてんのか？主人公、あのロボット、さっきからずっと何してるんだろう。なんか池になんか落としちゃったんじゃないの？木の棒持って探してるみたいな感じ？危ないロボットではないみたいだし、近くまで行ってみよう。お、来たぞ少年ロボット。さっきから何してるの？わ、びっくりした。誰？どうしよう、知らない人と喋っちゃダメだってお母さんに言われてんのに。あ、そうなんだ。電球のお母さんがいるのかな、電球の頭の。え？ま、いいや。最近お母さんおかしいから。え、あれか、記憶が曖昧になっちゃって動かなくなりそうな感じ。ちょっとくらい言いつけ破ったって怒られないもん。そうなんだ。ひとるやんけ。おかしいってどうおかしいの？なんかね、急に私たちのこと忘れちゃったみたいで。お母さんって呼んでもね、私たちのことなんか知らないって言うんだ。わあ、なんか人間社会でも現実でもこういうことありそうで怖いね。認知症とかさ。私たちずっと前から家族だったよ。私お母さんの子供だよって言ってもね。ロボットのくせに何言ってるのって言うんだよ。それは悲しいね。ね、お父さんも悲しんでる。お父さんはまだ無事なんだな。君はここで何をしているの？家に帰りたくないの？帰りたくないとかじゃないよ。探し物してるんだ。池の中に間違えて落としちゃったりしてないかなって。お、俺当たった。棒でつついて見てるんだけど、なかなか見つけらんないの。まあ、それじゃ見つかんないだろうな。せめて手突っ込んでなんか触んないと無理じゃない？手か足か突っ込んでさ。池の中に落ちたものをそんな棒一本で探すのはさすがに難しいんじゃない？そうなの？うん。もっといいものがあるよ。どんなの？池に落としたものを見つけるために使えそうなものを探そう。シャベルか？ここにあるけど。はい。それ？本当にそれ使うの？違ったんかい？マジか。何使えばいいんだ？じゃあここ釣り竿？お、当たった？釣り竿なのか？これは何なんだ？これを使ってみるのはどうかな？わ、ありがとう。何これ？長い棒？何なん？すごいね、これ。これならすぐに探し物も見つかりそうだよ。それはよかった。ところで、君は何を探しているの？夢とか言われたらどうしよう。夢とか希望とか。私はね、お母さんのために新しい脳みそを探してるんだ。怖っ！怖っ、発想が怖っ。さすが電球。考えることが一味違うね。え？お母さんさ、最近おかしくなっちゃって、今までと別人みたいなんだ。別人？そう。だからね、お父さんがね、お母さんの中身が、もしかして変になっちゃったんじゃないかって話をしたらさ、お母さん、なんて言ったと思う？私たちはただのロボットだから、頭の中に脳みそなんて入ってないって言うんだよ。私たちの方がおかしくなったって言って聞いてくんないの。へえ。もうどっちが正しいとかわかんないんだよな、この世界。ロボットに、人間らしく振る舞うロボットに、絶滅しかけた人間が意識だけを、魂だけを宿したのか、それとも本当にただ単純に生きてたここに住んでた人間たちを真似してるだけなのか、どっちなんかわかんないんだよね。だからさ、お父さんがお母さんの中身を確認してみたら、やっぱりお母さんの中身空っぽだったんだ。何にも入ってなかったよ。
まあでもそれはみんな開けてみたら何にも入ってないんじゃないのかな。この主人公ロボットもさ、頭に変なもん被ってるけど、人間なのかどうなのか怪しいんだよね。人間じゃなさそうな気もするんだよな、この感じ。だって人間一人もいないから、この主人公ロボットだけが生身の人間だとは思えないんだよね。みんなそういう状態か。自分のことを人間だと思い込んでるロボットってことかな。待って、君のお父さんはどうやって中身を確認したの？わかんない。でもそっからお母さん動かなくなっちゃった。マジか。やっちまったのか。やっぱり脳みそがなくなっちゃうとこの体はダメなんだよ。はあ。その日からお母さんずっと動かないんだもん。はあ。もう何も言えねえよ。お母さん、どこかに脳みそを落としちゃったのかなって。今、いろんなところ探してるんだ。もう一回脳みそ戻したら、前のお母さんに戻るかな。戻らないんじゃないかな。だって体、もう開けちゃったんでしょ。元通りにはならないだろう。いや。ねえ、脳みそ探すの手伝ってよ。え？私、脳みそっていうのがどんなのかわかんないんだよね。本物見たことなくってさ、君は見たことある？いやー、本物見たことあったとしても、こんな森の中に落っこってたとしたら、何日かも経たないうちに原型とどめてないんじゃない？いや、僕もないけど。そっかー。どうすんだこれ。ここにお母さんの脳みそはないだろう。だよね。そもそもロボットに中身なんてなかったんだ。お母さんの脳みそどこかな？ここじゃないのかな？でも、はあ、一緒に探すだけなら。本当？やった！ありがとう！女の子の探し物を手伝ってあげよう。マジで？じゃあ、このシャベルで。これ？え、違うんかい！じゃあどうやって手伝うんだよ。もう長い棒ないぞ。で、この棒？これは関係ない。関係ないんかい。じゃあ、この中突っ込むわ。何それ変なの？なんでだよ。あれ？進んだんだけど？ダメだ。見つかんないよ。あ、そういうことね。こんなに一生懸命探してるのに、一生懸命ってそこから一本も動いてねえじゃねえかよ。ね、難しいね。脳みそってどんな、あ、え、見つかった？あ、なんか引っかかった。これじゃない？やめてくれよ。本当に脳みそだったら引くわ。これが脳みそだよ、きっと。とりあえず引き上げてみよう。よいしょ、よいしょ。ん？岩か？なんだこれ。なんだろう、これ。大きくて丸い。もしかして、これが脳みそ？いや、これは、やった！見つかった！お母さんの脳みそ、やっと見つけたよ！幸せ者か、お前。違う、これはただの大きな石だ。やっぱ石なんだ。話でしか聞いたことないけど、なんか変な形してんだね。それにしてもお母さん、中身落っことしちゃうなんて、ドジだな。この女の子、やべえけど、可愛い性格してんな。まあいいや、やっと脳みそ見つけたし。これでお母さんも前みたいに戻るんだもんね。お父さんも喜ぶだろうな。そうだね。多分、この子のお母さんは、お父さんが中身を確認した時に壊してしまったんだろう。ロボットは大きな衝撃で故障して動かなくなることがある。どうしたの？元気ないね。いや、そんなことないけど。今から言うこと、信じられないことだとは思うけど、聞いてほしくて。僕も最近知ったことなんだ。
君にとってはすごく悲しい話かもしれないんだけど。気になるよ。何何？あのね、よく話せるね。こんなハッピーなお花畑の女の子によくそんなこと言えるな、お前。うん。君も自分のことを人間だと思ってる？人間の脳みそをロボットの体に移したんだって。うん。え？もしかしてお兄ちゃんも私たちのことをロボットだっていうの？ここに来る前にいろんなロボットに会ってきたんだ。だんだん時間が経つにつれて君たちみたいに記憶があやふやになっていくロボットたちもいるんだって。だから君たちは人間じゃない。ロボットの君たちにそもそも中身なんてものはないんだ。中身はただの機械だから脳みそで動いているわけでもない。じゃあさっきのはお母さんの脳みそだって誰も言ってないけどね。俺は脳みそとは関係ないものだよ。ごめん。じゃあお母さんは？動かなくなったのは故障とかだと思う。強い衝撃を受けるとロボットも壊れて動かなくなるんだって。え？それって脳みそじゃ治らないの？はい。脳みそはいらないの？お母さん、どうしたら治るの？そうだな、ロボットを作った技師というか、そういう奴らなら治せるんじゃない？でも多分作ったのは人間だろうから、もう人間いないから治せる奴はいないかもね。でもわかんないよな。ロボットに作らせてたっていう可能性もあるから、可能性はゼロじゃないね。治る方法は、もう壊れちゃったなら、どうしようもないよ。悲しい現実。私ってロボットなの？お父さんもお母さんもロボット？うん。ロボットにどうして家族がいるの？それなんだよね、この世界の変なところ。なんでロボットが人間を装ってるんだろう。生きていた人間たちを真似しているのかな。で、それもだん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 ロボットが故障するにつれて、その真似するっていうプログラムだけが先に壊れちゃうみたいな。それ自体はおかしなことじゃない、と思う。でも、さっき言った通り、人間の家族を真似ているだけのロボット。ってことになるかな。わかった。お兄ちゃん、私の頭。割って、中身見てみてよ。いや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 、なんでそういうこと言うの？そんなことしたら、君も壊れちゃうよ。いいよ、私はロボットじゃないから、中身あるもん。いや、中身があろうとなかろうと割った時点で死ぬだろうが。私の中身見て、私がロボットなんかじゃないって、ちゃんと納得して。だからって、お兄ちゃんがやらないならいいよ。お前自分でやる気かよ。私が自分でやるから、お兄ちゃんはそこで見てて。いや、やばい世界だ。頭を壊すのってどうすればいいかな。お父さんがやったみたいに硬くて大きいものをぶつければ、まあ目の前に石ありますけど。硬くて大きいものを女の子から遠ざけよう。もうこれしかねえじゃねえかよ。池の中にぶち込め。あ、後ろにやったんだ。ねえ、さっきからどうして邪魔すんの？それ返してよ。ダメだよ。これを返したら君は何をするかわからないんだもん。だから私の中身を確認してってさっきからずっと言ってんじゃん。それはダメだって言ってるでしょ。どうすな、この押し問答。あんなこと、急に言われても信じらんないよ。でも、お兄ちゃんの言ったことが本当なら、私たちが間違ってて、
お母さんが正しかったってことだよね。まあそういうことになるね。お母さん、どうして間違ったままでいてくれなかったんだろう。本当だよ。それがこの世界の一番悲しいところだよね。夢なら夢のままでいさせてくれよな。脳みそ探すのも無駄だった。お父さんがお母さん壊しちゃった。こんなこと知りたくなかったよ。本当だよ。この主人公のことも言わなきゃいいのに、なんで言うんだよ。気まず。お家帰る。お、帰れ帰れ。バイバイ。バイバイ。女の子は落ち込んだ様子で歩いて帰っていった。女の子のお父さんは新しいお母さんを探しているみたい。この家族はどうなるんだろう。広告動画を視聴して真相を見ますか。うわぁ。めちゃくちゃ重そう。でも見るか。ん？なんか機械があるぞ。ロボットっていうよりなんか作業する用の機械っぽいけど。なんだこれ。お父さんなのこいつが。マジかよ。お父さん、こんなところにいた。探したんだぞ。お父さん、最近元気がないな。家にも帰ってこないし、どうしたんだ？だって、お母さんが、お母さんも電球じゃないのか、さては。ああ、そうだ。そのことなんだが、新しいお母さんを探しに行こうと思う。マジ？え？新しいお母さんって何？私たちのお母さんは。ああ、あのお母さんはな、中身がなかっただろう。だからきっと、あれはよその家のお母さんだったんだ。ちゃんとしたお母さんを探しに行こう。どういうこと？何その概念？そんな、私聞いたよ。私たちの中身、本当は空っぽなんだって。だから、ん？ああ、そうだな。きっと、環境が良くないんだ。というわけで、引っ越しをしようと思う。引っ越し？引っ越しって、どこに？場所は決めていないんだ。そうだな。ここより空気が綺麗なところがいい。引っ越しの準備を始めるぞ。早く家に戻ろう。え？でも、なんだ？何かあったのか？なんでもない。お父さんがそう言うなら。これが家か。花？私の赤ちゃん、全然喋らないのね。あ、違うぞ！こいつ過去に出てきたやつだ。え？どういうこと？そろそろ大きくなってほしいわ。私のことをお母さんって呼んでくれる日はいつなの？なんか雑草がさ、どっかに生えてたんじゃなかったっけ？そいつのことを子供と思ってたんじゃなかったっけ？ちょっと過去の動画を見直してください。俺も後で見直すわ。あら？玄関が開く音だわ。誰か来たのかしら？お、電球だ。わ、おっきなお花。もしかしてこれも？引っ越してきたってこと？ここに。あら、あなたは？わ、喋った。ごめんなさい。すぐに家から出ていくよ。ふふ、そんなに怖がらないでちょうだいな。あなた一人でこんなところに？ううん、外にお父さんがいるよ。私たち、新しいお母さんを探しに来たの。おっと、マッチング！ぴったりマッチングしました。あら、あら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 。まあ、まあまあまあ、お母さん、お母さんはここにいるわ。よかったね。え？私がお母さんよ。ずっと自分の子を探していたの。まさか会いに来てくれるなんて。え、そうなの？本当にお母さん？もちろんよ。もっとこっちに来て顔を見せてちょうだい。花と電球。なんて可愛らしいのかしら。さすが、私の子だわ。
そうかな？飲み込み早いな、電球。あ、お父さんも来たぞ。なかなか戻ってこないと思ったら、こんなところにいたんだな。あ、お父さん、見て、お母さん見つかったの。おお、見つかってよかった。お手柄じゃないか。うん。ふふ、私の家族はみんな元気いっぱいね。あ、ねえ、お母さんの中にちゃんと脳みそ入ってる？え？ふふ、当たり前じゃない。何を不安そうにしているの？え？そうだよね。よかった。怖え物語だったな。なんか今までで一番狂気を感じたわ。すげえゲームだな、これ。何もない。これまだ終わんないんだよね。あと 1,2,3,4,5,6 話あるのか。いや、長いな。さすがに長いと思うんだけども、読んでね、ちょこちょこっとクリックするだけのゲームなんだけど、いや、でも、この不思議な世界観がたまらないね。というわけで、最後まで突っ切るつもりなんで、できればみんなも最後まで付き合ってください。次回に続く、お楽しみに。それじゃあまたね、バイバイ。